どうもこんにちは、タケル番組です。初めて見る方、初めまして、タケル番組のタケルと申します。というわけでね、今日もうすぐしたらもう田舎実家に帰らなきゃいけないんで、ちょっと準備します。行く準備ね。今から準備をしたいと思います。この中に入れたいと思います。いきます。なんかこの中になんかいろいろ物とか入ってたんで、ちょっと今もちょっと中になんか入ってて、はい、ちょっとこの中に入れたいと思います。この中のアミーボ全部入れます。ちょっと変な見せ方しちゃったな。また田舎で動画撮ったりするので、まあそれも見てください。ちょっとこれ何にもデータ入ってないんですけど、入れます。あっちにもちなみにこのカードがあります。何にもないです。こちらです、まあ、紹介してないやつもあるんですが、またそれは別の動画で出したいと思います。完了しました。この中に全部入れました。これはまた行く持っていくかどうかですね。まあこれ1ヶ月前ぐらいに買ったんですけど、実際はね、本当は妖怪いるらしいんですよ。目に見えませんけど、まあ霊力が強い方でも、まあこの妖怪は見えると思いますよ。霊力の強い人はね。まあ持っていきましょう。これは妖怪っていうかね、まあまあ神話キャラみたいなやつなんですよ。ガーゴイル、うん、場所を変えまして、こいつらも一応持っていきたいと思いますね。ここの樹海が見えるじゃないですか。ちょっと一部持っていきましょうか。マリオ、うわやばい、ジバニャン、リザード、まあね、これは取りやすいんで、まあ、別の場所に入れて持っていきます。これですね、この小さい袋、樹海院。あんまりパクもやってないんですけど、まあスマブラに樹海院参戦していいと思いますよ。まあ妖怪ウォッチとかもね。よし、あ、ちょっと待って。なんかカメラで見たら、なんかこの、なんか濃い緑から、なんかちょっとめっちゃ明るい緑みたいな感じの色に見えるのは、なんかの現象？なんかロボットみたいなやつと、これ、持っていきます。なくせないように。キューマ、キューマやめとこうか。ちょっとピカチュウは、あ、ちょっと待ってください。ピカチュウはここがちぎれたら一巻の終わりなんだけど、ちょっとここに入れたいと思います。完全なるために、やっぱどうしよう。やっぱりこれはいいです。まあちゃんとしたこういう感じのポケモン系を持っていきたいと思います。まだ何のためかわからないけどね。うざかった方はすみません。まだな、本当に何に使うか分かりません。やっぱ袋いらないんだね。一番に残ってた。
ルチャブル、ファイアロー、ササンドラ、メタグロス、オンバーン、まあ、ここら辺とかメタグロスとか、まあエスパー鋼なんで、鋼タイプとエスパータイプ持ってるんで、まあ、明らかに悪タイプで殺される確率は高いと思います。ミンフィアトレントラ、さっきどうでもいいこと言った。タッチペン、というわけでですね、こっちはもう小さい袋に入れて、こっちは大きい方に入れたいと思います。やりましょう。なんかいるもんないかな。ここら辺なんか図書館み、違う、図書館じゃねえや、なんだっけ、まあ、本屋さんで買ったところです。よし、これどこに入れるからな。本類と、まあいわゆる本の種類と、まあ、アミーボとかもうモンコレのをちょっと分けたいと思います。あとちょっと何、ちょっとこれをちょっと分けたいと思います。このカードの種類をね、はい、こんな感じになりました。あ、そうだ、こんな感じにしたいと思います。まあ、ゴミみたいになってるけど、出して、まずここの木の中に入れて、あとはここのアミーボを全部入れます。一個一個入れていきたいと思います。まずはアミーボから、ちょっと何から入れましょう。まあこのアミーボなんですけど、もちろんスマブラに使ってあります。まずは、あ、もうバラバラに入れようか。もう順番とか関係ないから。ああ。だからもう。捨てた。これアミーボ最後かな、この人って。まだガノンが残ってた。うわ、重っ。入れるも当たり前なんですけど、これちょっと、さっきまで軽かったのになんでこんなに重くなったんだろう。本のせいかな。まあいいや。入れたらもうそれで十分です。ちょっと待ってください。はい、じゃあ入れていきたいと思います。まあ、このモンス、これ、あ、モンストじゃん、モン、これ、モンスト、モンスト、モンストちゃうわ。モンコレはね、
この中に入れていきたいと思います。クジラっぽいやつ、クジラっぽい口に入れたいと思います。まず1個目、2個目、まあこれはね、まあ1ヶ月前に集めたやつです。まあ3ヶ月前のやつもあるけど、去年のやつもあれば、もう昨日、いや昨日じゃねえや、1ヶ月前ぐらいかのやつもありますね。何でにか言ったんだろう。このササンドラのパーツなくしやすいからな、ちょっとそこは気をつけましょうか。メタグロスとフリーズ、ドラゴンボールじゃないですよ。あ、やばい、腰が痛い、やばい。メガリザードの X、 まあ Y か X かって言ったらもう X ですね。はい、準備できました。ちょっとここのやつをちょっと弾で持っていかなければ。あれ、よし、そんな怖い、怖い目で見ないでくれ、こんな怖い目で。さっき収納終わりました。あー、鍵、というわけでですね、ちょっと待ってください。まあね、ちょっと袋を用意します。まあ薬とかちょっと歯ブラシセット入れないとあかんので、ちょっと待っててください。というわけで、ここに全部まとめました。あと、あのバッグ、でっかいバッグに入れて、あの肩に下げる用のあれの、ちょっとあれになんかゲームを入れたいと思います。はい、今こんなことになってて、あとは後でこっちは片付けます。なぜだか知らないけど、なんでピカチュウがいたんだろう。よし、よいしょ。よし、よいしょ。はい、今ゲーム機を持ってきました。で、これも持ってきましたよ。こちら行ってみます。バイバイ。というわけでですね、なんか行くまでになんかすんごい時間がかかるんで、その間暇だなって思った時はもうこれに ゲームを入れたいと思います。とりあえず充電します。ちょっとこれ充電できてるか見ます。ちょっとこれで消し、ついてる時に消したらきついじゃないですか。普通これはちょっとグッと押さないと光らないので、ちょっと、あ、充電できますね。あとは財布です。めっちゃくちゃキーホルダーついてます。ガチャガチャとか妹にもらったやつとか、あのアニメイトっていうあのショップで買いました。あのキーホルダーとかね、はい、何入ってるか言いませんよ、そんなの個人情報になるんで、詐欺とかあったら嫌なので。ちょっととりあえずこれを入れます。とりあえず車の中で使うアミーゴをちょっと今から入れたいと思います。え、ちょっと待ってください。紹介したロボットのアミーボって入れたっけ。ちょっと待ってください。
くそんな濃い目で見るなって。ちょっとマジかよ、もうどうしよう。ちょっと待ってください、もしかしてそのまま近くにあって入れたとかじゃないですかね。あ、まあそういう動画じゃないんですけど。ありました。何に入ってるかっていうと、これ前どっかに行ってて、アミーボ持って行ってて、その状態で入れたままでした。かわいいかわいいカービィちゃんがまあそういう冗談はおいでいきましょう。じゃあ早速寝たいと思います。はい、2つのアミーボはこの中に入れたいと思います。そして NXC リーダーライト、そして原始海洋画のタッチペン、これで一応準備完了かな。この撮影スマホもちょっと入れて、あの充電できた 3D とあのいつでもどこでもつなげるあの充電器を入れたらもう完璧かなっていう感じです。ちょっと片付けます、少し時間あるので。ちょっとこのアミーボカードとこのケースを入れる準備ができたらよかったんで、いきます。そして閉めます。こちらも小さいカバンに入れておきます。やっぱりこのこれに入れておきます。あとはこの台を持っていきます。そしてこの中に入れたら準備完了です。はい、ちょっと僕の準備だけできました。ね、今午後2時35分です。あとはちょっとまあ後でシャワー浴びます。その間ちょっと暇しておきます。お風呂に入りたいと思います。今風呂上がり終わって、あと2時間ぐらいしたらもう行くと思いますね。はい、それまでなんか YouTube 見て待ってます。もうそろそろ行く時間なんでね、まあはい、車まで乗ります。ちょっとこれも入れてね。はい、はい、というわけで今家を出ます。タケちゃんバイバイ。はい、バイバイ、行ってきます。はい、危ないぞ。はい、というわけでね、今出発しました。何時間ぐらいかかりそう？4時間。4時間ってことは7時間で1時間、7時で1時間
2時間おい、閉めろ閉めろ、ほらクーラーかけてるから。9時で3時間で、10時、まあ、つまり10時に着くってことですね。10時くらいに着くと思います。何やるの、予定はスケジュール全部教えて。まあ着くまでずっと起きてます。異常あるよね。以上、今高速入りました。まあ見せられませんけど、はい。というわけでパーキングエリアまでカットしますね。またですけど、何回カットしてるんだっていうことなんですか。ただいまの時刻、表示してないんですが7時15分です。午後だね。はい。で今着いたとこがちょっとパーキングエリアなんですけど、はい、今こういうとこで休憩しております。妹と愛犬が今遊んでますね、妹の。というわけでもうすぐ何分ぐらいかかかりそうなんで、まあ分かってる、まあ、何時間ぐらいしたら出るか分かりませんけど、まあとりあえず出るとこまでカットします。やばい、よいしょ。リトルマックかな、空中戦では弱いから復帰しにくい、ね、よいしょ。あ、え、もういいよ、出ようか。じゃあちょっと準備ができたら行きましょう。今さっき言ったとこ、なんていうとこなの？南端。南端、南端っていうパーキングエリアまで来てます。動いてます。はい、はい、ボンボンおにぎりです。だからなんやねん。さっきやってたスマブラなんですけど、スマブラで一番使いやすいキャラは1番目ロボット、2番目シュルク、3番目ルカリオ、4番目メタライト、5番目が神です。新教場、はい、うわ、こっから見る夕焼けはいいですな。綺麗やろ、ちょっとぐらいなんか夕焼けならな、まあ綺麗やけどな。ちなみに僕は都会派です。知らない間にもうここまで来ております。カットしてる間にもうこんな山奥まで来ております。すごいね。なんか時々鹿とか出てくるみてだけど、鹿出てくる気が全然しないんだけどね。さあこの先どうなるのでしょうか。まだ分かりません。カットします。聞こえてるかな。聞こえてなかったらもう音量最大までしていいです。じゃあカットします。はい、こんな感じでございます。もうこんな夜景色になりましたね。もう 5月は12月とは違ってもう日が暮れるのがなんかちょっと遅い感じになるのかな。まあ7時ぐらいまでは日が落ちません。知ってるでしょ。ということでカットします。はい、というわけで今こんなところに来ております。何分か経ったんだけども、何分しか経ってないんだけれども、まあ、こんな綺麗な街景色に、惑わされてないや。まあ来ました。有名なお城があるっていうことで、福知山城です。まあ見えないと思うんですけど、まあえどこ、ありました。ちょっと見えないと思うんですけど、ちょっと今指さしてるところですね。わかんないと思うんですけど、遠いです。はい、カットします。もうこんな数分しか経ってないのにもうこんな街の中に来ましたね。はい、あ
あそこにすんげえ綺麗なマンションがあります。であそこにどうでもいいけどファミリーマートがあります。はいはい、カットします。なんか綺麗な街中なんで見せたかったんで、っていうか今午前何だ、午前ちゃうわ、カットします。ちょっと今コンビニに着いたので、まあちょっとなんか父さんがなんかちょっとなんか買いに行くらしいです。なんか知らんけどトイレちょっと休憩らしいです。じゃあちょっと、あーちょっと起こされたなお前。ちょっとなんか父さんがおむつ変える時起こすって言ってたよ。まあそんなことはほっといて、ちょっと休憩までちょっと時間かかると思うんで、ちょっと攻略でもしときますか。ウルバモスレベル59って結構で、ね、一番時間かかるのこれなのよ、ね、ジヘッドを64にさせるとササンドラになるらしい。結構時間かかるねこれ。ヨノワール持ってる、ドサイドも持ってる。これピンしてるけど前買ってたアルファサファイアのデータのことです。はい終わり、ちょっと待ちます。今ただいまの状況は、この時計、この車の時計ちょっと間違ってるんで、引く15分で50分ぐらいですね。8時50分というわけで行きたいと思います。月に何回ぐらいしか行かないからね、田舎はね。年に何回。はい、兵庫県です。今入りました兵庫県です。兵庫県のどこにあるか分かんないんですけど、っていうか言いません、情報個人になるので。田島君、どこなんでしょうね。皆さんどこか予想してみてください。というわけで家に着くまでカット。公平へ続くと思うよ。